今回はここの床を製作するにあたって塚を設置していく動画になります。ここのフローリングというのは新規に製作するので、床から付加してこういったフローリングを施工することになるんですけども、まずこういったプラモクレンという福美さんの製品をこのように設置していきます。今回採用したのが 2A 型という床高さ調整範囲が 46mm から 63mm のタイプになってます。収まり図はこういった感じですね。でこういった専用のスーパー U ライン N という接着剤を使って床とプラツカを確実に接着していきます。全然いきますね。Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa. As warm as your breath on my chest, so calm.